こんばんは、シュンパイロットキヨキヨです。今、私の背後に映っているこの美しい機体。そう、ついに真打ちが登場しました。今日ご紹介するのは、インディア・オクストエコーさんから新たにリリースされたユーロファイター EF2000 タイフーンです。これまでもマイクロソフトフライトシミュレーター向けにいくつかのユーロファイターがリリースされてきましたが、これだという決定版にはなかなか巡り合いませんでした。タイフーン特有の複雑な制御システムやアビオニクスを再現するのは非常に難しかったからです。しかし、ついにインディア・フォクストエコーさんがやってくれました。徹底的に作り込まれたシステムシミュレーション、そして細部にまでこだわったアビオニクス。これまでのものとは一線を画す、まさに本命の仕上がりになっています。今日の動画ではこの機体で一体どんなフライトができるのか、基本的な操作方法からその高度なシステムの中身までじっくりと見ていきます。まずは機体概要から。タイフーンは高い機敏性とデルタカナードのレイアウトで知られる欧州共同開発のマルチロール機体です。2003年の運用開始以来、今もヨーロッパの空を守り続ける第4.5世代の戦闘機の代表格ですね。小柄な機体ながらミサイルの搭載量が非常に多く、1回の出撃で複数の任務をこなせます。この機体でもその雄姿は再現されていて、ずらりと並んだミサイルは圧巻です。ただ、マイクロソフトフライトシミュレーターではこれらは発射することができません。鑑賞用の装備となります。では、注目のコックピットに入ってみましょう。インディア・オクストエコーさんは内装にかなり力を入れたようで、これまでの有料機体と比較しても非常に質感がいいです。F14 で再現した射出座席やオートパイロットの一部は機能しませんが、それ以外はほとんどのスイッチが実際に動作します。面白いギミックとして、左パネルを触ると手足のみのパイロットが表示されます。右側を押すと頭まで映りますが、中身が見えてしまうので、個人的には手足のみがおすすめです。正面には3枚の大型ディスプレイ MHDD マルチファンクションヘッドダウンディスプレイ、そしてその上にヘッドアップディスプレイとそれを制御するコントロールパネル、左側にはオートパイロットや周波数などを設定するインジケーターやフレアシールドがあります。右側は開くようになっていて、速度、高度、昇降系のインジケーターがあります。ライトや機体の電源系は左側に、ギアレバーやスロットル、無線のボリュームなどは右側にまとめられています。もし正面のスイッチがスティックに隠れて押しにくい場合は、小さなボルトをクリックしてみてください。スティックを非表示にできます。機体の全体像はこんな感じです。それでは実際に電源を入れてエンジンを始動してみましょう。機体をエンジンが始動していないコールド&ダーク状態にしました。始動の手順は少し独特ですが、慣れるとスムーズです。まずは機体の左後ろを向いて安全ピンを外します。シート下にもピンがあるので外しておきます。MHDD の電源がオンになっていることを確認します。バッテリーのギャングバーを前に倒します。ECS を前に倒します。スーツテンプラチャーをオン。ナブライトをオンにします。右側の LP コックをオン。そしてガードを閉じます。左側を向いて LP コックをオン。ガードを閉じます。ウェポンライブをオンにします。右を向いて APU をスタート側に倒して始動させます。各 MHDD の電源がつきます。
ミサイルを搭載するため、ライト MHDD のストアを押します。今は並走がないので何も映っていませんが、リジェクトを押すと様々な任務に合わせた並走が選べます。並走が選択できたので、右側にある MASS セレクトをライブにして確定します。右側にあるスイッチでキャノピーを閉じます。アンチコリジョンライトをレッドにします。機体のラダーが出ている状態なので、ライト MHDD の下にあるスイッチのガードを開けて、ラダーを格納します。エンジンを始動するため左右のジェネレーターをオンにします。あとはスロットルを前に倒すだけでエンジンが始動します。ライト MHDD をエンジンページに切り替えると、エンジンが始動している状態を確認できます。両方のエンジンが問題なく始動すると、APU は自動的にオフ状態になります。システムギャングバーを前に倒してシステムを使えるようにします。気圧を調整します。スコープコードを入力したい場合はトランスポンダーを押します。グレアシールドに入力画面が表示されます。6桁の入力項目があります。数字の設定はいろんな意味を持つ場合がありますが、大抵の場合最初の2つは〇〇帯の何番機という意味です。1番機の場合は01を入力します。その後スコークを入力し、エンターを押すだけで OK です。ILS 周波数を入れたい場合は AID を押し、ILS を選択します。グレアシールドのニューに新しい周波数を入力し、エンターを押します。センター MHDD をマップ表示に切り替えておきます。レフト MHDD にはポート Q が表示されています。ここは要チェックで機体が安全に離陸できる状態なのかを表示しています。基本的に上半分に警告などが何も映っていない状態、機体に必要なシステムが起動しているかを確認するパワーアップがグリーン表示、機体の制御システム FCS、GPS のアラインがグリーンになっていれば OK です。残っているのは地上走行用のエラーと射出打席のエラー、そしてデミストのエラーです。スロットル横の FCS をノーズウィールステアリングテイクオフにします。デミストをオート、そして射出座席をアームにします。このような画面になっていれば準備完了です。画面をアタックモードに切り替えておきます。タクシーライトをオン。パーキングブレーキをリリースして滑走路に向かいます。ランディングライトをオン。アンチコリジョンライトをホワイトにしておきます。それでは離陸します。速度を確認して140ノット以上になったらスティックを手前に引きます。無事に離陸できたのでギアアップします。ランディングライトをオフにします。小さな機体ですが旋回等はとても安定していて、機敏な動きにも対応してくれます。決してピーキーではなく非常に扱いやすいです。
特筆すべき点はインディア・フォクストエコーさんが再現した保護システムです。例えば機体が失速寸前まで遅い速度で3秒以上回復操作をしなかった場合、 Speed low, recover. Speed low, recover. Speed low, FCS override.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  Speed low, recover. ALSR が作動し、機体側で失速状態から回復する操作が行われます。また DRF 空間式失調回復という機能も搭載されています。これは姿勢を見失った時、正面にある DRF ボタンを押せば Auto recover, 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 auto recover. 自動で水平安全な速度に戻してくれます。まさに落ちない機体としての信頼性がしっかりと再現されていますね。オートパイロットも直感的です。まず現在のコードで水平飛行したい場合、アルティテュードを押してオートパイロットを押します。速度も制御してほしい場合はオートスロットルを押します。コードを変えたい場合はナブ、セットアルティテュードの順番で押します。左側のグレアシールドにコードを入力するだけで上昇と降下ができます。速度を変更したい場合はセットスピードを押し、グレアシールドに新しい速度を入力します。方位を変えたい場合はオートパイロットのヘディングを押し、あとはセットヘディング、グレアシールドで方位を設定してあげれば、その方位に向かって飛ぶことができます。オートパイロット、オートスロットルはそれぞれ AP と AT を押すことで解除できます。 Autopilot, auto throttle, auto throttle. 空港近くまで来たので着陸します。今回は ILS を参考に着陸したいので、エイドを押し ILS を選択します。周波数については離陸前に設定済みです。ヘッドアップディスプレイにグライドスロープとローカライザーを示すガイダンスが表示されているので、これを参考に着陸します。早く止まれるようにドラッグシュートを展開しておきます。駐機する場所に到着したらスロットルの根元をクリックしてエンジンを止めます。 Right engine flame out. インディア・フォクストエコーさんのユーロファイタータイフーン、システムの深さと飛ばしやすさが両立された素晴らしい完成度でした。現在 SIM マーケットで約5500円で販売されています。タイフーンの決定版を待っていた方には導入して損はない一機だと思います。最後までご視聴くださりありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。それでは良いフライトを。